鉄板のプレスのチャンバーがついています。もうこの時にも少しワークスのパーツではチャンバーをチタンで作り始めたことはしましたけども、この97年型になりますと他のマシンもこのチタン型のチャンバーが、標準装備となっています。このモデルは現在僕がテストもしたりしていますので今カーボンディスクは外していますけれども、スタンダードモデルとしてはこのマシンにカーボンディスクは装着しているのが通常です。あとはエアダクトですね。カウリングのちょうど前あたり、フロントホークの前あたりに2つの吸気ダクトがついていますけども、ラム圧などもしっかりとかけて最高速が上がったあたり、ある一定の速度以上は同じラム圧がかかるんですけども、そういうことも調整してエンジン出力を出していきました。1997年 NSR500 のエンジン始動でした。宮城さん